バンバーごたっことぼんでございます。皆さんおはようございます。現在私は外間走っておりますよ。今日はね1月2日なんですけれども、本日は東大阪市にあるナップスに向かっております。ナップスからメールが来て、なんだかねオリジナルグッズをプレゼントしてくれるということなんで、もうこれは行くしかないと。で、新春のセール絶対やってるんで、なんかええのあったら買っちゃおうかなみたいな。最近もバイク用品全然買ってないんでね、電熱を除いてね、シューズもボロボロやし、一応ね3万円握りしめてきました。まあ、3万円でとりあえず欲しいものは、まあ、コンパウンドとブーツとパンツとヘルメット。いや絶対無理やな。ヘルメットも欲しいな、欲しいけどなんかこれやいうのがないよな。まあとりあえずナップス行っていろいろと品定めしちゃいましょう。久々にこれ楽しみやな。ちょっと一人やけど、はい、中央大通りですかね、入りました。もう言うてる間にナップス着くと思います。確か中野っちの交差点を左に曲がります。いやー今日とか行さん来てんねやろな。でも言うて年明けやけど、まあ私も家の前のおっちゃんに行くとこないんかいなって言われましたけどね。爆笑ですわ。もう行くとこあるから来てまんねん。まあそんな寂しいこと言わんといてや、言うて話終わらしましたけどね。危ない危ない、見渡すところやった。中野で降りてすぐやから中野の交差点ちゃいますわ。うわびっくりした、ギリチョンセーフやわ。でこのままナップスにゴーゴー。レブリオン、コーナーとかやってんねや。やってへんわ。多いな、抜群に多いやん。到着。いやまあというわけでお買い物無事終了してまいりました。やはりね、ヘルメット、高い、ブーツ、長さ、ジャケット、サイズがない。ああ、これはね、かわらへんがな、言うて。私、自慢じゃないんですけれどもね、サイズが大体ないんです。いつもタイチのジャケット着てるんですけれども、大体 S なんですよね。で、S って結構店頭で置いてない。これ大変着れない。いつも感覚で買ってるんでね。いや、まあ、しょうがないですよね。それでもね、欲しいもの一つあったんですよ。この前、パルマさんからね、教えいただいた、メタルコンパウンドで磨いた後にこれ使ったらええよって言われてたやつ。あれをね、買っちゃいましたよ。マグポリッシュ、イヤー。これを使って、ちょっと綺麗にしたいところがあるので綺麗にしちゃおうかな思ってます。いやーこれ綺麗になってもみんなびっくりせんといてやー、ほんま。でね、オリジナルグッズのプレゼントもね無事にもらえました。オリジナルグッズの座布団はキャンプ行った時に使おうかな思います。で特別にね2日3日買った人はね卓上カレンダーもらえるみたいで、卓上カレンダーもしっかりともらってきました。卓上カレンダーはね会社で使おうかなと思います。それでは今回はこの辺で、それではアデュー。
Thank you.